皆さんこんばんは。こんばんは。今週も粕谷秀樹さんと一緒にお届けをしていきます。粕谷さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今回2本撮りの2本目ということで、はい、収録は11月16日水曜日に行っております。はい、もう皆さんワールドカップも始まって、そうですね、まあ、いろんな試合を見て、はい、今回のこの配信日を迎えていると思いますけれども、うん、はい、我々はどんな風に日々過ごしてるんですかね、ワールドカップ中は。どうでしょうねちょっと始まってみないと分かんないですけど ね、 どういうスケジューリングにするか、うん、そのまま見るかどこか、まあ、僕は多分朝を子供のこととかしなきゃいけないと思うんで、うん、2試合目までは生で見て、それからはちょっと追っかけで、寝て起きて、まあ 昼というかそのくらいから追っかけにするか、どうしようかなって、うん、その日によってちょっと変えようかなとか、うん、いろいろ考えております。まあそうだよ、ね、普通そうだよね、うん、だからはい、絶対見なきゃいけないみたいな、全部見なきゃそうなんだけど、うん、はい、やっぱ優先順位はつけて、まあ、そうですね、絶対これは生で見たいみたいな試合あるじゃないですか。グループステージでも、うん、まあ、グループの、まあ、首位と、うん、2位になりそうなチーム同士、うん、まあ、国同士の対戦はちょっと生で、うん、まあ、4時だけど見たいなとか、うん、あるじゃないですか。そう、だから仮眠取っといてね、うん、はい、でも能力に仮眠取れないな、お子さんいるとな、大変だなそれは、まあ、そのあたりはまあどういうふうになってるかもう分からないです。次の配信ぐらいですごいグダグダで疲れている可能性もありますし、ね、結構うまくペースがつかめて2人とも元気な可能性もありますから、皆さんもそうでしょ。だって皆さんもう今ね、普通に仕事や学校と、うん、まあ、並行しながら見ていくわけですもんね、うんうん、大変だね。大変です、うん、大変でございます。そうですね、うん、まあ、ただこの、まあ、1ヶ月ちょっとなので、そうそう、はい、楽しくいきたいですね、うん、ということなんですが、ちなみに今回ですね、ちょっとワールドカップから話題はちょっと、はい、せっかくですがワールドカップ期間中も、まあ、プレミアリーグなので、プレミアリーグ動画なのでプレミアリーグのお話はやっぱりしていきたいなというふうに思っておりまして、うん、今回やろうと思っています。それもですね、実は今シーズンスタートしてからはまだ特集をしていなかったという、恐ろしいですね、始まる前だったんです ね、うん、マンチェスターユナイテッドについて語っていきたいと思っております。はい、あ、いけね、あ、どうしました、ああ、忘れたよ、今日2回目着替えようと思ってたんだよ俺。ああ今から、今からいや持ってくるの忘れた。ああ、そういうことなんですね、うんうん、あ、なるほど、赤系ってことですか、うん、ああなるほど、ああ、もういいやそれがCG で赤にしたもんな忘れちゃったよくね、顔だけでとかありますけど、うん、まあ、これは余力とか加工に時間もお金もかかりますから、うん、 そうね、それはやめましょう、うんうん、やめやめよ、はい、本来は梶田さん赤で来るつもりだったと、魂は赤だよ、うん、ということだけお伝えしてスタートすればいいですかね。ということで今回はですね、マンチェスターユナイテッド3ヶ月診断というテーマでお届けをしていきたいと思います。あれ、まあ、その、まあ、マンチェスターユナイテッドを診断したいんですけれども、その前にになりますが、うん、はい、まあ、今マンチェスターユナイテッドと言いますとどうしても避けては通れない話題がありまして、はい、クリスティアーノ・ロナウド選手が、うん、ある発言をしました。これが今世界中に、まあ、飛び交ってるわけですけれども、まあ、その容姿をまとめますと、まあ、そもそもそのピアース・モーガンという、まあ、イギリスの有名な MC なんですよね、はい、彼との、まあ、インタビューの対談みたいなところで、まあ、それの一部が、まあ、ザ・サンが今取り上げて大きく、うん、はい、まあ、一面で取り上げたということになるんですけれども、はい、まあ、どうも、その中の発言で、まあ、ラングニックについては監督ですらないのになぜマンチェスターユナイテッドのボスになれるんだと、うん、彼のことは聞いたこともなかったと、そして今のテンハーフ監督については私は彼をリスペクトしていない、なぜなら彼が私のことをリスペクトしていないからだという発言がありまして、特にまあここの部分、その他いろいろクラブのまあ投資の問題とかあるいはまあ運営の問題とかいろいろ批判があって、まあそこはまあそうだよなっていうところがあったんですけど、加瀬さん、この部分がおそらく今一番問題されているところですかね。直属の上司をやっぱりその人がいないところで、はい、まあ、あそこまで批判してしまう、実際その批判している映像もあるので、さすがにこれはまずいなと思いますし、うん、まあ、これ僕の推測ですけど、はい、まあ、その、知っている従来からそ何回前か知っているジャーナリストを使って、まあ、要するに情報操作ですよね、うん、まあ、自分を悪者にしたかったのか、うん、まあ、そうすればもう出ていけるだろうと考えたのか、うん、まああそこまで、うん、ユナイテッドのこと、うん、テンハーグのこと、それで昔世話になった選手先輩のことを批判したらもういられないですよね、うん、はい、うん、それであそこまで
怒り不満で割と過激なワードも含まれておりますので、はいうんはいやったということは、うん、もうおそらく二度と、うんうん、マチェスターユナイテッドに戻ってこれないということだと思いますし、うんうん、気持ちは分からないでもないんですよね。あの試合なかなか出らんないし、うんうんうん、それで残念ながらテンハーグのプランに合いませんので、うん、どうしてもやっぱりあの第一選択肢からは漏れてしまうと、うんはいうん、その辺の不満もあり、うん、あっての、うん、発言だと思いますが、うん、まあやっぱ彼が出た公式戦が、うん、プレミアリーグ1勝1分け2敗、で出てない方が7勝1分け2敗かななんかでしょ、その、うん数字でもはっきりこう、うん、あのロナウドがいない時の方がいいって出ちゃってるので、その現実と、はい、そのこのクリスチャーノ・ロナウドの発言との乖離っていうのが甚だしいですから、うんサポーターはいつの味方だし僕はいつでも彼らを愛しているみたいなことを言ってもサポーターは信じないですよ、うんうん、あそこまで言ってしまったのは、うんはい、まあ作戦だとは思いますが、うんそれで代理人のエージェントのジョージ・メンデスも知っていたとは思いますが、ちょっとやりすぎたんじゃないかなと思いますけどね。それでクリスチアーノ・ロナウドにとって代恩のあるサー・アレックスは、選手や監督がクラブを上回っていけないっていう発言をされて、あの事前の中で書かれていらっしゃいますね。今回のクリスチアーノ・ロナウドの発言はクラブより自分の方がでかいんだぞというふうに取られても不思議ではない内容ですから、こうしてサーアレックスまでも裏切ったことになるので、うんはいうん、残念な幕引きですけど、もうあれですね、2度目の王者は決別で終わりますね、はいうんまあ、今まで一緒にプレーをしたその OB たちはかなりクリスチアーノ・ロナウドを擁護するような立場だったんですけど、はいはいうん、例えばリオ・ハーデンなんで今まではその擁護する立場を取ってきたけれども、うんうん、もうあのインタビューを擁護することはできないと、うんうん、あとこれだけ発言した選手をじゃあどこが取るんだ、うんね、発言したっていうことはさっきも言ったようにジョルジュ・メンデスも知っているはずだから、じゃあどっかと話がついてんのっていうのは、まあ、ゲスの勘繰りかもしれないですけど、まあ、推測ができる、候補に上がったのがバイエルン、じゃあうちはいりませんよ、チェルシー、ポッターのプランにはいませんよ、どこ行くのってことですよね。どうしましょうね。あとはどこに行くかと、僕ちょっと最悪な場合を想定すると、どこも例えば、買い手がつかない、ユナイテッドはもう無理ってなった時に、例えばワールドカップで引退とかなければいいなと思うんですよね、そうですね、ね、本人は40ぐらいまでやりたいって、話してるみたいですけど、ちょっと今回の一件はあまりにも、そこまで言わんでもいいでしょうっていうぐらいに、言っちゃいましたね、まあ、どこが手を差し伸べるかね。例えば中東のクラブは興味を示してるっていうのは前から言われてますけど、例えばね、日本が神戸あたりが、三木谷さんが手を差し伸べる可能性、だからまあチャンピオンズリーグに出たいわけでしょ、クリスチアーノ・ロナウドあくまでも、それヨーロッパにいなきゃいけないですね、でもこれだけの発言をした選手をチャンピオンズリーグに出てるチームが取るかとなると難しいですよね。でパリだって発言が、まあ、メッシの後だけど、カタールワールドカップが終わった後、果たしてカタールっていう国がどれだけフットボールに投資するかまだ分からないので、それもなんかね、今のところだと微妙ですし、もうちょっとうまくできなかったですかね。そうです、また時期もね、このちょうどまた先日のフラム戦で、ガルナチョがね、笠谷さんが押してらっしゃるガルナチョが点取ったじゃないですか、だいぶ遡ること、かなり前に同じ1対2のスコアで、クリスチャーノ・ロナウド、若いクリスチャーノ・ロナウドがフラムに点取って勝ってるんですね。でまたそれからガルナチョへっていう、おそらくそういう記事で盛り上がるはずだったところが、これの一件で全部それ消えてしまって、全部ロナウドになってしまう、まあ、それだけクリスチャーノ・ロナウドという存在の大きさっていうのを改めて実感することなんですけど、ちょっとクラブからするといい流れでこうね、若手が出てきてっていうフィーチャーされるところが、ちょっとロナウドに全部持ってかれちゃった顔になりますもんね。まあ、だからそれはあのタイミングで出したピアス・モーガンっていうのもどうなんだとは思うけど、まあ、そういう約束だったのかもしれないけどね、なんかちょっと一癖二癖ある人みたいですから、なんかね、いろいろ結構物申す方で、まあ、ただそれだけ視聴はやっぱり多く取る方のようですけれども、
もうこういうタイミングだったので、またワールドカップがあるわけじゃないですか、はいはい、これでまたねポルトガル代表にいろいろ飛び火をして、うんうん、なんかブルーノ・フィルナンデスのねあの動画が、まあ、もしあれがでも本当にそのバチバチの動画だったら、うん、国は出さねえだろうなと思うので、そうね、うん、そのじゃないから出しちゃった、うんうん、もし、うん、あそこでもし何か本当に何ていうんですかね、あの表情とかで問題があるような行為を出していたんだったら、ポルトガルのな代表の内部からもよく思われてないってことになっちゃうわけじゃないですか、まあね、うん、それはないんじゃないかなと思うんです、ね、だからカンセロの肩に手をかけてって、ね、カンセロも一切もうあの表情を変えずに、うん、早く離れてくんねえかなみたいな ね、はい、ね、顔もあったし、それも前段があって、前段からどうも全然ロナウドと関係ないところで、ね、うん、カンセロはちょっと、うん、なんかあまりなんか気が良くなかったみたいなところも言われてますしね、うんうんうん、ということで、どうしても今ユナイテッドに関してはロナウドについてちょっと触れなければいけないので触れましたけど、カズ、はい、うん、さん何かロナウドについて何か他にありますか。まあ J スポーツのカラムで書いたんですけど、はい、まあアレハンドロ・ガルナチョはですという新名はですね、まばゆくてですね、はい、胸ときめくほどにかぐわしいんですよ、はいはい、以上です。はい、もう新しい時代に、時代っていうことですね、新しい新名が出てきたんですね、新しいフェーズに行きましょう、はい、そうですね、だちょ、まあ、そういう観点でいくとあのフラム戦は一つ、そうですね、大きな、もしかしたらユナイテッドというかサッカーの時代の転換点になる、はい、ゲームでゴールだったのかもしれないですね。そう思いたいし、うん、ガルナチはそういうふうにしてほしいし、うん、テンハフはそういうふうに持っていってほしいですね、うんうん、ということで、うん、では、はい、じゃあそのユナイテッドのでは、あ、そうか、ロナウドの話、そうか、これで終わっちゃないです。カズヤさん、今回3ヶ月シーンなんですよ。そうね、はい、はい、確かにロナウドの話題はすごいんですけど、あくまであの本題はマンチェスターユナイテッド3ヶ月シーンなんですので、ね、ここからちょっとここまでを振り返っていただきたいと、はい、まずね、そこからなんですけれども、はい、どうですか、ここまで、まあ、開幕からまず2試合連敗でスタートして、はい、あのブレントフォード戦の負けの後、まあね、一緒に走ってみたいな話もありましたけども、あそこから、まあ、チームが上向きになって、まあ、ただところどころ敗れたゲームもあって、はいはい、っていう流れで来ましたけど、ここまでのその3ヶ月っていうのは加瀬さんどういうふうに捉えてらっしゃるんですか。まあ僕は9大点だと思います。あ、はいはい、あの2戦目でまでで、やあの、まあ、マグワイアを入れてて、うん、で、マグワイアは跳ね返す力はあったとしても、うん、あのテンハーフが求める、うん、最終ライン高く位置するっていうのは、うん、はい、彼のタイプとして難しいですから、うん、だからそれを明らかにさせるというか、まあ、全体的なコンディションがまだ選手が整ってないともあったんで、はい、それもあり、はい、で、まあ、怪我もありましたが、まあ、2試合で、マグワイを見切った、はい、キャプテンを見切ったっていうのはこれは、うん、大した決断力だなと思います、はい、でこれはフラム戦ですね、はい、でもこれは怪我とはありますけど、テンハフが考えているのは、はい、ここは、まあ、ここは、バランですよね、はい、はい、ワールドカップは間に合いますね、はい、でここはこれは出場停止だったから出られなかったで、はいはい、それでダロと出たんですね、はい、これは怪我だったではアントニーですよね、はい、今のところこれですよ、これですね、これが、はいはい、あの彼が考えベストの考えているところですね、はい、いいですね、本当にありがとうございます、はい、あのアヤックスファンの倉石さんありがとうございました本当に感謝しております、はい、ご覧になっていただいているようなので、ああ、はい、であのこれでほぼほぼ固まってきました、はい、うん、それでマルシャルがあのまだ完璧なコンディションではないですから、はい、マルシャルが、いない時には、はい、ラッシュフォードが中に入り、はい、ああなるほど、ガルナチョがそこに入ってますね、ガルナチョ君がいい子いい子、ガルナチョ君がここにいて、はい、だいたいそれで、ね、体調不良もあるんですけど、うんうん、三長いいですか、三長、はい、はい、三長は、はい、サンチョは本当はここでね使いたいところなんですけど、なかなか使えない、うん、でも十分な戦力ですよね、だから十分な戦力ちょっとこの辺に置きますよ、はい、うん、マルシャル、はい、それからマクトミネ、最近この辺でも使われてますが、うん、はい、あの運動量だしプレー強度高いので評価されてますね、はい、ベストじゃないですけどフレッジも当然評価されてます、はい、うん、はい、まあ、あとはマラシア、マラシアですね、リンデレフ、はい、あっと落ちちゃった、ごめんなさい、この辺で、ね、ところですかね、はいはい、この辺がテンハーフ監督の合格点をもらった人だと思いますね、はい、でさっきも話出てましたが、彼クリスチャン・ロナウド、はい、マグワイア、そうそう厳しいですね、うん、ファンデミーク最近結構起用されました、起用はされてるんですけど、はい、練習でそうなのか、
ファンデベイクがスペースに行くじゃないですか、うん、パス来ないですね。そうなんですね、うん、これがそのみんなそういうサッカーに慣れてないっていうような話題もあって、うんうん、実はそれ彼を見れば、はいはい、もっと行ってそうすると生きるんじゃないかとか、ね、うん、逆に言うと彼が引き連れて行ってスペースを空けてるんじゃないかみたいな好意的な見る人もいるし、タッチ数があまりにも少ないからっていう否定的な見る方と加瀬さん両方いらっしゃいますけど、ありますね、だからあの人探すのうまいんですよ、はい、だからエリクセンもなかなか出さない、はい、ということは練習中に何か、うん、あるのかな、うん、なるほど、要するに、はい、それとも渡してもすぐ取られちゃうとか、うんうん、はい、いくらなんでも簡単にさばきすぎるとか、うん、ただ戻すだけとかね、うん、前向かないでね、加賀君が入った時もそんな感じで言われてましたけど、まあ、でもそれは加賀君の時はリオとかあのキャリックが、はい、うん、納得して、うん、そういうじゃあこれはこうだな、もっと前向きにってアドバイスあったので、はい、なかなかそのアドバイスがしてくれる選手がいないのかどうか分かんないです、うん、なかなかいいのが浮かべないですね、はい、でもまあシティとかリバプールアーサに行くとちょっと弱いですけど、やっぱちょっと揃えてきたよね、うん、揃ってきたよねって感じありますよね、はい、はい、で、まあ、カゼミロ入ったの大きいですね、うん、はい、それで基本的にマイボールになった時こういう風になります、うん、はい、ちょっと後ろが3枚になるんですね、はい、でエリクセンも高いですね、はい、カズミーロがアンカーで、まあ、あとに、まあ、サイド入ってガルナさん、どっちかってこうでもこうでもいいんですけど、はい、まあ、3151とか316みたいなこういう感じで、はい、あのボールキープしますね、うん、はい、で、この先はここはね空いてるように見えてもバランは読みがいいのでここでいます、はい、この人もいいですね、うん、でカゼミールこういう動きをしますし、カバーすごい多くの広いところをカバーしますね、はい、でルークショーはもう高い位置も取れますから、はい、ます、はい、非常に全体的にバランス良くなってきてますし、はい、でエリクセンが中盤にいることでかなり負担が減りました、うん、非常にやりやすそうにしてますね、はいはい、で一番成長したのはこれです、ダロトです、うん、あのもちろん今ディフェンスもいいですけど、うん、高い位置取ってあのインナーラップしてきて、うん、こういう動きもありますし、うん、はい、でこの辺でビルドアップに貢献することもできますから、うん、はい、この人寄りなのがちょっと気になるところではあるんですが、はい、非常にいい選手ですね、はいはい、ですからこういったところの、うん、昨シーズンまでにはなかったような配置で、はいはい、今ユナイテッドできてますので、はい、まあ、非常にいい試合ばっかりではなくてね、シティ戦みたいに最初からないんでもう諦めてるのかみたいなのもありましたが、はい、よくはなっています、うん、ただこの人のバックアップいないんですよ、あ、まずね、そうですね、ワンビサカがね、うん、まあ、あのリーグカップでかな、はい、起用されましたけども、はい、ちょっともう1月に、まあ、ローンかなんかで出るんじゃないかみたいな、ね、あの守るだけだったらワンビサカ、うん、ダロトよりワンビサカの方が上なんですけど、うん、どうしても右サイドバックは中に入っての攻撃的関与っていうのがテンハグ求めますので、うん、はい、ちょっとそれができないんですよね、したがいましてちょっと厳しくなってきた、はい、あとユナイテッドって今20点しか取ってないんですよ、はい、一人でそのぐらい取ってる選手がマンチェスターシティにいたり、うん、あとケインもやっぱり稼いでますから、はい、ここがねラッシュほどになっても、うん、まあ、もういないですけどクリスチャノ・ロナウドになっても、マルシャルになっても、はい、うん、ちょっと今のところ、ね、もうこの人いないからいいか。でも加瀬さんはあれなんですね、こうマルシャルとラッシュフォードの序列で言ったら加瀬さん的にはラッシュフォードっていうチョイスになるんですか、この状況でですか、状況で、この状況だったら僕こうです、はい、ああこの状況だったらマルシャルなんですね、はいはいはい、僕ラッシュフォードはやっぱり相手が疲れた時に、うん、出てきても、はい、だからガルナチもそれでいいんですよ、はい、フラム戦みたいに、はい、うん、ラッシュフォードが散々あの右サイドバック、うん、はい、痛みつけてイエローを無駄立てたから、はい、もう強く当たらないぞってなった時にガルナチ出てきてやって OK だし、はいはい、マルシャルはあの、何でもできると、うん、プレスもできるし、はい、ストライカー出まして提案すごく勝ってましたし、うんうん、昨シーズンまでなんであんな感じだったのっていうような話もしてましたから、はい、だからマルシャルの能力はテンハフがうまくやってくれると、まあ、引き出してと思うんで、はい、あのデビューした時みたいな10年20年ぐらいできる人なので、はいはい、昨シーズンまで大嫌いだったんですけどちょっと見直しました、はい、ただやっぱり怪我があるとなると、はい、ラッシュフォードとのやっぱ併用もあるし、そこにやっぱりサンチョとかが絡んできてくれたら問題ないんですけどね、だからサンチョも少しそういう前の方で使うんですか、サンチョここで使ったら、あ、なるほど、あのちょっとこれ夢のような3トップなんですけど、はい、これ確かにアントニー・サンチョ・ガルナチョ、うん、いいでしょこれ、はい、うん、こんなことやってくんないよ、うん、超攻撃的じゃないですか、だから
誰も9番タイプいないんですよ、うんうん、はい、でもみんななんかできるでしょ、だから、うん、ラルナシオ真ん中でもいいし、うん、アントニー真ん中でもいいんですけど、ちょっとこの辺の前の方に、うん、タレントが揃ってきたっていうのは嬉しいですよね、はい、でこのタレントを、うん、要するにエーリクセンとか、うん、ブルーノ・フェルナンデスとか、うん、カゼミーロとかマルティネスとか、要するにちゃんとした大人たちが育てるっていうのが、はい、今非常にいい、うん、循環になってて、はい、ちょっと意識変わってますよね、デヘアが、うん、はい、まだたまにあるんですけど、マークしてる選手に渡しちゃうっていう、うん、でもそれが減ってきましたし、はい、だいぶこうね、それに関しては、はい、テンハグ監督も非常に進歩しているっていう話をね、はいはい、そのつなぎの部分でもしてますね、はい、キックの精度も上がってきましたんでね、はい、でシュートストップはもう全然言うことないので、うん、はいはい、ですから全体的にうまく回り始めました、うん、はい、ですから得点力、うん、右サイドバックの、はい、あとルークシャもいない、まあ、実際両方ともマラシアやんなきゃいけないみたいになってるんですけど、はい、あとはまあちょっとバランいなかった時はやっぱちょっと怖いなってなりましたからね、うん、だから全体的に後ろの方バックアップ層が薄いですよね、はい、だからあとこの辺がどう絡んでくるか、マラシア、フレッジ、風見ろ壊れた時は、はい、フレッジ、マクトミネ、4-2-2をエリクセンと風見ろじゃなくて、うん、フレッジマクトミネにしてガッチガチに固めてもいいかもしれないですね、うん、そうじゃなきゃ、うん、守り倒すときはもう、うん、ブラザルとこうですけど、はい、エリクセン変えてこれフレッジ入れて、うん、こうなりますか、4-3、うん、ブルーノ・フェルナンデスこれ入れて、はい、アントニーがこんな感じでもね、あ、なるほど、ね、ガッチガチに固めちゃうとかね、はい、もうここでガッチガチ固めると、うん、でもルナフェルナ、あ、こう戻ってくれるからこれもいいね、戻りますもんね、ブルーノ・フェルナンデス、こうでもいいかもね、ガッチ、はい、守備固めはこうでもいいかもしれないですね、はい、よく動けるので、うん、はい、はい、というように、うん、昨シーズンもやったらこういう動かし方できなかったんですけど、はい、それができるようになってきましたよね、うん、はい、うん、だから、うん、いいと思います、はい、優勝云々観音ではなくて上向きは上向きなんですね、はい、でここまでの段階でも上向きで、うん、このワールドカップの期間中、うん、まあ、キャンプもありますし、うん、そこの開けてからどういうふうにまたこう行くのか、うん、あるいはどこを補強も考えているのか、うんうんうん、加瀬さん、まず今度12月26日ボクシングで再開ということになりますし、はい、まあ、その前に、リューカップ、バンリー戦があるわけですけど、うん、まあ、そこから再開になりますけれども、バンリーなー、でこれ楽しみですよね、まあ、ったいいサッカーやってたなこの前もなコンパニーが監督ですけれども、コンパニーってすごいな、うん、いや、ここはちょっとバンリーじゃなくな、バンリーじゃなくなってて失礼だな、うん、バンリーの今までの大志監督のイメージとはもうガラリと変わったので、ここのちょっとリーグカップ、カラバオカップも楽しみだなとは思ってるんですけれども、まあ、そこから、ワールドカップ明けはスタートしてということになりますね。そうね、うん、バンリー、それからフォレスト、ボーンマス、ウルブズか、ウルブズボーンマス、ウルブズボーンマスか、でその後マンチェスターシティ、うん、アーセナルって1月は続くんですね、厳しいね、それ以外で FA カップも入っていますからね、そうですね、だから今ほらリーグカップもさ、はい、タイトル取ろうみたいなリーグカップでもあるから、はい、使うじゃない、割とベストに近いメンバーで来るでしょ、はい、そうなった時に、うん、1月のスケジュールをどうこなすかだよね、だからそこはマクラーレンコーチ言いますけど、はい、マクラーレンあたりがプレミアのことは知ってるはずなので、うん、その辺の、うん、FA カップの位置づけ、うん、はい、あの時まで4回戦ぐらいかな、4回戦の位置づけ、うん、それからリーグカップの位置づけ、はい、みたいなのは少しテンハフにレクチャーして、うん、はい、行った方が、テンハフなんか全部行ってるじゃない、うん、あとは2月に入るとプレーオフがあるでしょ、バルセロナの、はい、その辺もね、ヨーロッパリーグのね、うん、だからそこをどう捉えるかですよ、うん、はい、ちょっと前まで、ね、ユナイテッド、バルセロナなんて言ったらもうチャンピオンズリーグのカードだから、それも決勝のカードです、ね、はい、うん、私ウェンブリーで見てますそれが、はい、ね、こんなところで当たるわけなので、うん、こんなところっての変ですけど、はい、すごい、うん、はい、もう超ビッグカードですよ、うん、それ、うん、行こうかなっていうぐらい、うん、でもそのくらいのカードですよね、うん、本当に、だから そのヨーロッパリーグは、はい、僕バルセロナの位置づけは分かんないです、それは、うん、クレスさんと小沢さんに聞いてください、うん、そこはね結構本気だと思うんだよね、うん、テンハフ、そうなった時にリーグカップそろそろいいんじゃないと思って、うん、ね、
繰り返し言いますけど、そんなにまだ選手層は厚くないので、うん、だからこの辺が疲れるようになったらいいですよ。ジダン・イクバラとかもうこれいいですよ、これ中盤で面白い選手ですけど、うん、でも何人もいないよガルナチョみたいなのは。そんなあのベッカム世代と違うから何人も同じ時には出てこないので、その辺はうまく使い回しして、はい、うん、なんだろうね、うん、ユナイテッド黄金時代の、まあ、やっとこうリスタートの第一歩っぽいので、はいはい、うん、大事にいきたいです、はい、うん、どうですか勝谷さん、その補強のポイントとかは今後どうなってますか、まあ、冬の移籍でも取れるのは取れるじゃないですか、うん、まあ、だから右サイドバック、やっぱりそうですね、風で言われてますけど、うん、ここは必ずダルトの、うん、でまあ、ワンビサカを例えば放出して、うん、でダルトのバックアップなのか、うん、彼と競争する、うん、まあ、できれば競争するぐらいの、ね、うん、人が欲しいんですよ。噂はマックス・アロンソですよね。あ、うん、はいはい、あの若手、うん、まだノリジかな、まだノリジですね、うん、ね、はい、それで、先週も言いましたけど、もしもマグハイアが1月に出てくるんだったら、お金をつけて、パレスのアンデルセン、クリスタルパレス、うん、まあ、パス出せますからね、うん、そう、もう80、90バサンと出せるので、はい、であとはやっぱり、うん、どうしてもやっぱり9番がいない、あ、うん、だからテンハムが9番欲してないならそれはもうそれでいいんですけど、はい、やっぱり得点力っていうところでは、うん、トップ10の中では、あ、チェルシーユナイテッド取ってないの、ダメじゃん、チェルシー今かなりまずいことになって、うん、それもこれ今まで の, あのポッター監督の例えばブライトンだと、うん、XG は高いんだけれども、うん、ゴール取れなかった、はいはいはい、今 XG も低いんですよ、つまりあんまりチャンス作れてないっていう、だって足動いてないもん相当きついよね、チェルシーが動けてないっていうのがあるから、ね、でもやっぱり、まあ、まあ、ね、話も戻しますけど、はい、やっぱチェルシーよりも点取れてないっていうのは、20点しか点取れてない、13位のレスターよりも点取れてないっていうのがあるので、やっぱそこはやっぱりね改善しなきゃいけないし、うん、フラム戦でも、うん、ラッシーとかマルシャルとか、はい、キーパーと1対1になって落ち着けよって言うとキーパーにぶつけたりしてるので、はいはい、その辺はきっちり決めてほしいと思いますし、うん、もうガルナチョ君があれ決めてなかったらね、こんなに明るい気持ちにはなってないからね、うん、確かにその9番というね、本当はもともと9番じゃないなかったはずなのに今年9番っぽくなってすごく良くなってる、あのチュポモティン、はいはいはい、ね、なんかちょっと興味はバイエルンで、もともとシャルケで内田さんと一緒にプレーしたりとか、うんうん、あそこで岡崎選手と一緒に毎日でプレーして、うん、当時は左サイド的な僕のイメージだったんですけど、うん、今なんかレバンドフスキーがいなくなって9番いなかったところ、うん、そこ入ったらハマっちゃったりして、そ、ね、うんうん、その名前も上がっていますし、あとザルツブルクのなんか若い選手もなんか出てましたね、いろいろな名前上がってますけど実際どうなるかですよね、うんうん、まあ、そこは取っといた方がいいと思いますよ、うん、まあゴールキーパーは、うん、とりあえず2枚いるし、うん、ドブラフカが控えっていうのは、うん、これは心強いですからね、うん、どうなんですか今お金的には、まあ、それこそクリスチャン・ロナウドがちょっと上層部の、ね、ことを批判しましたけれども、そのクラブのことを将来のことを考えて、またどれくらい例えばこの冬今度の夏投資できるのか、1月はそんなできないと思います、やるんだったら来年の、うんうん、の夏だと思いますから、うんうん、だからポイントは絞るべきだと思いますよ、うんうん、右サイドバックなのか、うんうん、センターバックなのかセンターフォワードなのかだと思いますけど、はい、うん、だってそこはそれ以外は、まあ、それこそ勝谷さん中盤は、まあ、カゼミラ入ってきて、はい、先ほどね言われてましたけど、うん、フレッジ・マクトミネもいますし、うん、人いるし、中盤は問題ないと思いますよ、ないですね、はい、で前の方もね、前もやっぱり怪我さえしなきゃ、うん、もうみんな大丈夫なので、うん、ですからやっぱそうなった時にちょっと後ろが薄いかなっていう感じですよね、うん、はい、うん、なんかこう僕のイメージからするとやっぱマンチェスター・ユナイテッドはもっとがっつり取りになんか今シティとかチェルシーとかは結構お金使うじゃないですか、うん、アーセナルもね今後どうなるかあれですけど、まあ、スパーズも結構みたいなところになってくると、ちょっと今リバプールがちょっと そこまででもないし、リバプールはね、うん、まあ、健全経営で売りに出さないっていうのが出てますからね、うん、これだけお金があるメガクラブなので、うん、なんか取ってほしいですけどね、あとはなん、うん、そのプレミアリーグ、まあ、例えばバイエルンが結構その他 の, そのイングラン、まあ、ドイツの、うん、いい選手を引き抜くじゃないですか、うん、ああいう感じでなんかプレミアリーグの中それが、ね、アンデルセンありましたけど、うん、なんかそういう取り方みたいなのも
あっていいのかなとも思ったりしますけど、でもプレミア同士のやっぱり引き抜きお金かかるんですかね。まあお金かかるし、特にイングランド人にお金かかっちゃうので、うん、まあ、プレミアリーグ同士でやるんだったら、まあイングランド以外の選手がいいと思いますし、うん、はい、だからあの英語が堪能なんで、あの、はい、プレミアリーグで英語喋る選手は全然問題ないと思いますから、はいはい、まあルイス・マルティネス、バランで今だったらリンデルフになっちゃうんですけど、もう一枚やっぱりいるんですよここは、うん、長いシーズン考えると、はい、ね、多分あのマグワイア、テンハフ監督戦略としておそらく見なしてないと思うので、ね、だそこはやっぱり一枚欲しいですね、うん、ここもね、だから右サイドバック、センターバックどっちか、はい、取った方がいいんじゃないですか、うん、このあたりがまた、まあ、整理という言い方は失礼なんですけど、うん、まあ、その整理というふうな方向になるのであれば、うん、はい、マグワイアは給料高いですよね、はいはい、だからそういうところの節約にもなるじゃないですか、そうですね、ってなると選手取れるということになりますよね、はい、うん、だからそうなった場合マグワイアは1月はローンになっちゃうかもしれませんよね、まあ、やっぱりなかなかそのそ、ね、うん、それを払うところにないですから、はい、うん、あとは今誰が、うん、あの契約期間どこまでと分かんないんですけど、うん、やっぱり23年6月で切れる選手、うん、あとは24年の6月で切れる選手、はい、この辺はやっぱり見極めていった方がいいですよね、うん、はい、そうですね、うん、まあ、いずれにせよ、まあ、ロナウド抜きで、今後、まあ、チーム運営ということになっていくでしょうし、そうですね、はい、まあ、その中で、うん、まあ、テンハフの、うん、まあ、方針を中心に勝谷さん、今若手も出てきましたし、はい、まあ、このクラブとしてさらにどんどん上にっていう、はい、まあ、そういう意味では、まあ、向かっている方向性が見えてきて、はい、少しずつ上に上がっていってるのも見えてきましたから、そうですね、これは、まあ、ある見方からすると楽しみであるんですね、かなり楽しみですね、うん、はい、本当にこの何年も、うんうん、楽しみながらシーズン迎えてるのに、うん、中盤迎えるぐらいまでで、うん、あ、もうダメだなって思ってるのが多かったので、はい、はい、だから今シーズンはもう、まあ、完成度でいうとシティとリューバプールが抜きに出ていて、でアーセナルもアルテタになっても3年ぐらい経ちましたが、はい、やっぱ非常にいいフットボールやってますから、その辺の牙城を崩すのは相当厳しいと思うんですけども、はい、やっぱり昨シーズンまでと違って4番ってマジで狙えそうじゃんっていうのはあるから、まあ、はい、トテナもチェルシーも強いですけど、うん、やっぱり間違いなく上向きだと思います、はい、はい、うん、今ちょうどね、その、まあ、4位争いの話が出たので、勝谷さん、ちょうど今、まあ、前半戦という言い方でいいのか分からないですけど、中断前までで、はい、まあ、イングランドでは大体クリスマスの時点でどうかみたいな話をするじゃないですか、今、クリスマスの時点での順位表というのがもう確定したわけじゃないですか、はいはい、うん、この順位表をご覧になって、まあ、率直なところ、どんな感想ですか。ニューカッスルがトップ3にいるとは夢にも思わなかったです。あのバイボールになった瞬間、はい、相手ボールになった瞬間、はい、要するに攻めから守り、守りから攻めの、うん、このスイッチの切り替えが、うん、とにかく速くなりましたね、しかも分厚く素早くいきますから、うん、はい、それを全選手がやってますよね。で基本的にアタッキングフットボールなので、はい、楽しそうですよ。あ、そうですね、でラインが攻撃的フットボールだからラインが当然高い、はい、ですからボールを相手陣で取る公算が大きい、だから攻め手の選手たちはブルースの時みたいに自陣でのプレーが減ってるから、はい、アルミロンなんかとっくに楽しそうにやってますし、覚醒の感がありますね、はいはい、アルミロン。それからギマランイスじゃない、ジョエリントンなんか昨シーズンはなんかふてくされるような感じでしたけど、はい、もう昨シーズンの途中からテンハフに、あ、ごめんなさい、エディハウになってから表情が明るい明るい、はい、セントジェームズパークのノイズもなんか非常に明るくなりましたので、はい、非常に面白いですね、はい、うん、ようやく何か以前 の, そのニューカッスルといえばもう点を取りまくってっていうね、そういうフットボールのクラブだったわけですけども、はいはい、そういうニューカッスルのカラーにまた戻ってきたって感じですかね。でトッテナムはコンテ監督の思ったほどの出来じゃないし、うん、あのハーランがやたら点取りまくってるんで目立たないんですけど、やっぱケインは数字は残してますよ、うん、はい、あのチャンスを作った数とか、うん、はい、うん、得点数アシスト数とか、うん、だから、うん、改めてすごいなと思いました、うん、はい、うん、でまあトップ10やっぱ触れなきゃいけないのは三笘でしょう、うん、はい、いやブライトン三笘いいですね、あのね逃げないドリブルいいです、はい、かわすんじゃなくて、うん、挑みかかっていくドリブル、うんうん、あれだとディフェンスはやっぱりガルダチも一緒ですよ、 あのドリブル嫌ですよ、はい、うん、突っかかってくるのは、うんうん、だからかわさなくてゴール直結みたいになったらもう、はい、ペナルティーボックスになって足出ないし、うん、
でサイドバックだから止めるにはもうファウルしかないみたいなところになると、はい、まああと各クラブ大体あのセットプレーのスペシャリストを用意してますから、うん、はい、なかなかに、うん、止めようのないウイングですよ三笘君は、はい、うん、中断前の最後のゲームは体調不良で出られなかったんですけど、はい、そうですね、はい、うん、基本そのまではもうレギュラースタメンになりましたから体調不良で出られないっていうのが大ニュースになるほどのもう今存在感がありますし、まあ本当かどうか分かんないですけど、ドルトムントのスカウトが来ていたとか、チェルシーも来ていたって話もあるし、チェルシーね多分ねそれは当てはめたんだと思うんですけど、スターリングが良くないからじゃあここのポジションみたいなね、あるけど、まあでもまあいわゆるビッグクラブが注目する存在に早くもなりつつありますから、面白そうですね三笘君ね、はい、ワールドカップ何度もあちこちで言いますけどワールドカップで活躍したら多分メガクラブ取っちゃいますよ、はい、でフラムは、ミトロビッチが、頑張って、はい、それで、ミトロビッチの後ろにいるアンデレス・ペレイラがついに場所を見つけたかった感じですね、はい、よかったね、ユナイテッドだけは金曜日器用貧乏で、まあ、どこが、彼の、特性一番出せるのかなと思ってましたけど、はい、やっぱね2列目中央が良かったみたいですね、はい、でビーラはあれかエミリーが来て、はい、ちょっとなんか、全体的に戦術改革が起こりそうな気配が 1,2、試合で漂ってますし、レスターはロジャーズ切りたかったんですけどお金かかりすぎて切れないのが逆に良くて、そうこれから今急激にすごい良くなってきましたから ね、いや我慢してて良かったのか、ね、お金が、なくて良かったのかですけど、まあ求心力ってのはないみたいですけど、はい、だからティーレマンスとか、マディソンとか、いい選手がいるので、あの彼らやっぱり、もうレスターにとどまっててもチャンピオンズリーグ出られないっていうのが分かったようなので、それなりのオファーが来たら出てくみたいですし、はい、レスターもちょっとお金に換えるっていう換金の対象って話も出てますから、はい、ちょっとさあこの後どうなるかですね、まあそれで、エバートンはまたしてもランパードの首が危うくなってきたみたいなところがあって、はいね、なんかポステコグルーみたいなね、面白いですよね、まあ、大体どこも今もう必ずお約束のようにどこかの監督が解任じゃないかって言ったらもうポステコグルーって、まあ、セルティックの監督なので、これで成功していると大体イングランドっていう流れがあるからっていうのもあると思うんですけど、だからランパードとかに、まあ、エバートン、ランパードにとってか、不利な条件、はい、エバートンにとって有利な条件っていうのはワールドカップの間に監督探せるんですよ ね、 そうですね、これがどうなるか、さあそれでね、ここからなんですよ、はい、まずボーンマス、どうやらビエルサが来そうであると、本当に来るんですか、どうやら来そうであると話題になってますけれども、はい、まあ、交渉は進んでいるぞという話もありますので、はい、そしてウォルバーハンプトンにロペティニがやってきた、はい、まあどうしてこんなプレミアに有能な監督が集まるのっていう感じでね、はい、ですから、まあ、ウォルバーハンプトンは一つのサイクルが終わってしまったので、これからロペティニがどうやって変えていくか、はい、でロペティニが来たなら残ろうかなって考えている選手もちょっとそれは増えてくると思うので、はい、はい、ちょっと見ておきたいですよね、サウスハンプトンはハーゼンヒットルに代わってジョーンズ、ネイザン・ジョーンズか、はい、なんかすごく人柄のいい監督さんらしいので、はい、ルートンからね引き抜いたんですね、人柄がいい監督さんって大丈夫って思っちゃって、ね、でもあれみたいですよ、熱いこの情熱家でもあるみたいなので、そうね、はい、まあ一旦中断になりましたが、まあワールドカップ期間中に、まあ、全20チーム何かを画策すると思いますし、はい、いつもね話題を提供してくれるので本当にありがとうという感じです、ですね、またこの、ね、新監督が就任したチームは勝谷さん、またプレシーズンのような形でキャンプも張れるし、ね、はいはい、でテストマッチもして、で臨めるわけじゃないですか、はい、で下の方のチームほど、まあ、どちらかというとそのワールドカップで行ってる人が少なかったりするので、そうそう、まあ、完全なキャンプになったりして、はい、そうすると全然違うチームでまたシーズンスタートするから、そうですね、勢いとかも、シーズンというかその中断明け、はいはい、ありますもんね、だからボーンマスとウルブズだってユナイテッドやんなきゃいけないんだからさ、いきなりさ、めんどくせえなと思って、タイミングね、だ言われてましたもんね、だってアストンビラもだって今までジェラードの時は良くなくて、監督変わって一番良くなったらユナイテッド当たっちゃったみたいなね、これがどうですか、やはり勝谷さん、プレミアリーグの面白さの一つと言いましょうか、上位のチームが変えてやったところでもっていうね、そう、だってマンチェスターシティがだって落としちゃうんですか、
ね、ブレントフォードにやられるとは思えなかった。だって、はい、あれホームゲームでしょ。ホームです、ね、ホームです、うん、まさかブレントフォードにって思いましたから、はい、だからそれがプレミアリーグの怖さですよね、うんうん、いやこうなってくるとひょっとしたらアーセナルあるかみたいな優勝が。ああそうね、うん、あれイングランド代表の練習で合流したじゃん全員さ、はい、でカイル・ウォーカーがサーのサーコに、うん、お前らそろそろ勝つのやめないって人は心配するなってサーコが勝つって、あ、うまくいってんだなこのチームはって感じでね、うんうん、まあ、クラブも代表も、まあ、今ワールドカップで皆さん代表に気持ちがいってると思いますけど、この間にもいろいろねキャンプもそうですし、いろいろなまあ日本風に言うとストーブリーグといういろんな動きもありますから、ちょいちょいおそらくクラブのニュースもね、誰々獲得とか、そうそう、リバプール買収決定とかね、入ってくるかもしれませんから、その辺りもチェックしながら我々もなんか大きなニュースがあったら取り上げていきたいなと思いますし、あ、そういえばそのね、あのニュースといえばレノンが引退しましたね。あ、そうね、はい、アロンレノン、はいはい、トッテナムとかで長く活躍した右のウイング、うん、はい、非常にすばしこい選手で、はいはい、まあ、大きなタイトルには恵まれなかったですけど、うんうん、印象に残るプレーは数多くありましたね、はい、お疲れ様でした。本当に長い間ご苦労様でした、うん、いろんなね、まあ、若手が出てくれば去る人もいるということで、はい、うん、いろんなニュースもありますから、まあ、ワールドカップも楽しみながらリーグの方もいろいろニュースを取り上げていきたいというふうに思っています、ね、はい、大丈夫ですか、このマンチェスターユナイテッド3ヶ月診断はもう言い残すことはないですか。いや、言い残すことは多分、まあ、いっぱいあるし、この時間で終わらせたら申し訳ないなっていう話ですけど、こうやる前に自分で組み立てて、はい、いろいろ考えてくるんですけど、はい、ここに来るじゃない、はい、大体忘れんだよね全部ね、うん、いやいや、で後で見るとはひでえこと言ってんなと思って、今回もそうだね多分ね、いやでも面白かったです、全ての組み立てが崩れるんだよ、うん、でもそれだけ言いたいことがね、やっぱり選手の名前を見るといろいろありますからね、うんうん、で今日来るまでに、はい、今日は間違いなく組み立ては崩れるなと思っていたんだ、うんうん、ロナウドを喋る、はい、うん、随分言葉を選んで喋ってそうですね、まあ、いろんな皆さんもね、いろんな思いの方がいらっしゃると思いますけれども、まあ、ちょっと確かにあの発言を聞くとちょっと残念だったなっていうのは思う人が多いですかね。だから要するに彼女のお子さんがちょっと悲しい目になってしまった、はい、うん、でその時にユナイテッドは一切フォローしてくれなかったみたいな話もあるし、まあ、それは気持ちは、まあ、事実だとしたら分かるんですけど、うん、それを果たして37歳のいい大人が公にしていいのかっていうところもあるし、うん、だからね、そこであのクラブ側との相当な食い違いみたいなのはあるので、なんかこうもっとうまい解決方法があったんじゃないのと、思うんですけどね、うん、相当寄り添って考えれば、まあ、分からないことはないというか、分かる部分もある、はい、分かる部分もあるけれど、でもあくまでもユナイテッドに雇われているんだから、そこまで行っていいのかっていうのが出てきちゃうし、まあ監督を批判した、グレイザーに対してもいろいろ、グレイザーに対してはもう思うところはみんなあると思います。みんなね、それはみんな同意見っていうのはあったようですけど、みんなあると思います、はい、ただ今までね、繰り返しになりますが、今までに世話になってきた人たちをも批判し、ルーニーをも口に入れなく罵りっていうのがあるので、ちょっとはい、残念ですが、もう、そういう時期というか、はい、そうなんでしょうね、はい、なんかこう、いい言葉が出てきません、はいはい、うん、それとはまた別でワールドカップありますから、はい、まあ、ワールドカップのポルトガル代表がね、そこでなんかごたごたならないことを、そうですね、願いたいですね、ということで今回はマンチェスターユナイテッド3ヶ月診断ということでお送りをしてきました、なんかすいませんね、なんかちょっとね、言いたいことをうまく伝えられなくて、はい、でもこれ難しい問題ですからね、もう加瀬さんではもうワールドカップ今真っ只中でありますけれども、何か告知などあればですが。あ、そうですね、だからワールドカップ楽しみ方いろいろ専門的に見てもいいですし、この人かっこいいでもいいと思うんで、はい、周りの皆さんにサッカーフットボール面白いねって伝えてください、そ、ね、はい、それが一番ですね、そうですね、はい、我々の動画からまずスタートしていただくといいですし、はい、そうですね、はい、だからね、専門的な見方として あんまりボールを追わないとかってもありますけど、まあ、ワールドカップさ初めて見ます、これからサッカー好きになりますっていう人は全然ボールを追っちゃって構わないし、ゴール前だけでもいいです、なんだったらハイライトだけでもいいですよね、あの人かっこいいでもいいので、あのレフェリーかっこいいでもいいし、
何でもいいんで、はい、うん、あのフットボールってこんな面白いんだよっていうのを、はい、あのまだフットボールの良さ知らない人に伝えてあげてください、はい、そうですね、うん、なかなか、ね、大人数でって難しいかもしれないけど、うん、何人かでね、あのちょっと一緒に見るとか、はいはいはい、ぜひそうやってこう仲間をどんどん、うん、はい、増やして、はい、行ってほしいですね。そうですね、はい、うん、私の方はですね、あ、毎回お伝えしましたがワールドカップタイム、デイリーレビューというのがダゾンで、試合日 の, あ の, そ, の, 日のその後8時朝8時から、配信をしております。やってなかったりしてな、大変な、なんかのアクシデントそうおっしゃらずにね、今たまにあの遅れたりしてるんで、あのすみませんな、プレミアリーグリークスもちょっと、ね、配信が遅れたりとかして申し訳ない限りなんですけども、あのぜひあのおかげ配信、あの再生でも何でも大丈夫なんで見ていただけたら、追っかけ配信って言おうとしたね今追っかけ再されそれはないな、はい、追っかけ配信はないですね、はい、見逃し配信、はい、見逃し、見逃し、はい、それと あとあの内田さんのフットボールタイムはあのワールドカップ期間中もやっておりますので、ぜひご覧いただけたらと思います。やってなかったりしてない、や、どうですかね、内田さんとどうつながるかっていうの、内田さん現地行ってるんで、また日本が勝ち上がれば上がるほどずっと向こうにいらっしゃるというのがあるんです。え、負けたら帰ってきちゃうの？負けたら帰ってこられる。あ、そうなんだ、はい、あ、そう、はい、という、まあ、分からないです、僕はそう聞いておりますが分からないです、はい、なんか日本に合いそうな人とか見つけてきてほしいけどね。あ、だから内田さんの世代の人たちが、うん、はい、うん、ね、うん、そうですね、そうね、まあ、若い世代といえば、ね、どんどんね、監督があの戸田さんも決まりましたね、はい、うん、SC 相模原見てるかな、頑張ってね、うん、楽しみ、期待してる、うん、では加瀬さん、今日はこのあたりで、そうですね、よろしいですかね、はい、うん、はい、ということで、また次回はですね、ちょっと何をするかまた分かっていないというか、まあ、はい、イングランド代表がどうなるかっていうところもありますし、そうですね、いずれにせよね、はい、その、うん、まあ、ラウンド16の多分展望とか、うん、あるいはもし、まあ、仮に敗退してしまったら、そのなんで反省会みたいなのも必要なんでしょうし、なんかいろいろ考えております。また配信もどうなるかっていうね、その土曜日にならない場合もあったりしますので、うん、そのあたりはちょっといろいろご確認をいただきながら、我々もあのツイッターで告知をさせていただきたいというふうに思いますので、はい、ちょっといつもとイレギュラー配信になるかもしれませんけれども、はい、うんうん、お付き合いいただけたらと思います。ということで、今週も加瀬秀樹さんと一緒にお届けをしました。加瀬さん、ありがとうございました。ありがとうございました。それではまた来週かどうかわからないですけど、すぐかもしれないです。やります。寒い冬です。体調には十分気をつけましょう。